ライジンのベルトを目指してもいいんじゃないのかっていうのは思いますけどね。強いやつとやりたいっていうのは僕はもう根本的に変わってなくて、僕としてはケラモフとやりたかったっていう、ケラモフがリクルート決まった以上自分が本当に強いと思うのはもう残ってなくレベルで、ね、巡り合わせというか楽しむことが一番求めてたことで、楽しくしたいし、あともう格闘技の魅力をいろんな人に伝えたいとか、これ決まってから全然格闘技楽しくなかったですけどねきつかった。なんか昔思い出しましたね。20代みたいな練習ずっとしてきたんで今回は、はい、格闘技の伸びしろはもうほとんどないと思います。もう今が一番強いと思う。もちろん厳しい試合になることは間違いないと思うし、自分が不利なのはもちろん変わらないと思うんですけど、そういうのも全部想定して客観的に見て、自分が負けるパターン、勝つパターンっていうのをイメージはちゃんとしてるんで、そこの詰める作業はちゃんとやってるんで、いろんなものに対しての対応は準備はできてるつもりであります。質の高い MMA を見せたいですね。20年間やってきたものと、本当に来年積み上げてきたものぶつかり合って、めちゃくちゃいい MMA にしたいと思ってます。クレベル小池 VS 金原雅則。Yo, range them! Nature of the chains, you can say no free me.